今ですね、いろんな町が本当に空き家の問題とか、町が老朽化して、家が壊れ始めたりとか、人が住んでない町とか、いろんな社会問題がいろんなところで出てきています。まあ、そういう意味では実際にそれをどう解決していくのかっていうのは教科書とかには全然出てないことで、それを実際に動かしていく、そういうことは研究をして新たにこう取り組んでいかなきゃいけないテーマです。そういったことを教科書にない、今までの答えのないことを見つけていくっていうことが、まあ、研究であり、学ぶことですので、大学に来たら自分でどう社会の課題とかを解決していくかとか、課題を見つけてそれを実際に解決していく、でそれをもうテーマとして人生をかけて関わっていくっていうようなことを発見していくっていうことが大切な時間になりますので、まあ、そんなことを学ぶ機会を、まちづくりを通してそういうことを学ぶ機会というのをこの研究室では学ぶ場になるかなと思います。